旅して笑って癒されて、シンガーソングライターの井上明美がときめくお宿をご案内。明美の夢の中へ。徳島市のシンボル的存在、眉山。いやー、しかしこっからの景色は何回見ても飽きへんな。今日は天気に恵まれてるんで、大鳴門橋まで見えますね。今回はここ眉山に今年オープンしたばかりのお宿にお邪魔します。お、ありました、天空のスカイビューホテル、眉山海月さん。いやー、立派な建物ですね。こりゃ中が楽しみやな。大きいドアですよこれ。おお、いやー、広々としたロビーですね。はあ、すごいな。あ、こんにちは。こんにちは、いらっしゃいませ。今日よろしくお願いします。お願いいたします。当館は今年4月にグランドオープンいたしました。天空のスカイビューをコンセプトに、客室からは徳島市内を一望していただき、大浴場は露天風呂を設けております。どうぞごゆっくりおくつろぎくださいませ。今日はよろしくお願いします。お願いいたします。開放感あふれるロビーの隣には、特産品が数多く並ぶお土産ショップがあります。そして気になる客室はというと、エレベーターも、いやー、お部屋も楽しみです。すごい清潔感あるんですね。ここで、おー、いやー、なんとも温かみのあるいい和室ですね。ザ旅行ですね。いや、広さもこう4人ぐらいの家族だったらゆったりできるぐらい広々してますね。眉山海月さんはなんといっても景色が自慢だそうで、ちょっと見てみましょう。オープン。オープン。わー、すごい。いや、絶景。徳島市内、いや、小松島のこの奥まで見えますよ。まるで天空にある客室のような壮大な景色ですね。このね、景色、眉山の展望台も素晴らしいんですけど、また違った唯一無二の景色。その他にも和モダンなツインルームでは、先ほどのお部屋とはまた違った角度から徳島市街の景色を楽しむことができます。こちらでは、こうやって浴衣も好きな柄を選ぶことができるんですね。これも嬉しいですよね。いや、どれにしようかな。やっぱこうし、ね、シンプルな感じと帯も選べるんですよね。帯は、柄がいいよ。よし、これで今日は過ごしたいと思います。浴衣に着替えて向かった先は、眉山海月さん、お風呂も自慢ということで、早速行ってきますね。うわー、広いですね。開放感あるな。湯船もなかなかの広さですよ。温度もちょうどいいし、広々としてるんで、手足もしっかり伸ばせますね。私の大好物のブクブクエリアもありましたよ。初めからブクブク行けばよかったじゃん。じゃあ進まれます。体の運動しながら、最高。さらに大浴場の奥には露天風呂も完備。これからの季節、露天風呂は最高ですよ。眉山山頂の美味しい空気を吸える露天風呂は楽園ですな。3種類の歌声や、私の大好きなサウナも完備されていましたよ。
汗をしっかりかいた後は屋外に設けられた水風呂で整うこともおすすめです。またお風呂上がりには無料で冷たいアイスが食べられます。休憩室にはマッサージチェアも備えられているので癒されること間違いなし。気になる夕食は地元四国の幸をふんだんに詰め込んだおよそ50種類の料理をビュッフェ形式でいただけます。もちろんドリンクの種類も豊富で時間の限りたっぷりと食事を楽しめます。どれから取るか迷いますけど、この迷う感じもビュッフェの醍醐味ですよね。いや、いろいろありますよ。これタイのあら炊き、これ大きな、これカットですよ。ちょっと一ついただこうかな。その他にもこれ、いや、中華のエビチリとか、こっち洋風のグラタンとかもありますね。あさりの酒蒸しもあったり、迷うな。さらに職人さんが握ってくれるお寿司やうなぎのかば焼き、天ぷらなども選び放題。さらに自分の好みのオリジナル鍋が作れるコーナーもあります。お出汁も3種類の中から選べるということで、美肌効果抜群のトマト出汁にしますね。やっぱね、ちょっとお肌きれいにならないかもね。井上がセレクトしたお料理です。夢のおでんですね。まずは私の大好きなハマグリかいただきます。歯ごたえがしっかりしてますね。ハマグリの濃厚なエキスがたまりませんね。その他にも色鮮やかなお作りや徳島の食材を目いっぱい堪能できるのが嬉しいですね。次はお鍋。いや、僕のセレクトした特製鍋ですよ。トマト鍋のナルトダイ、どんなお味になるのか楽しみ。トマトのこの爽やかなちょっと酸味とこの淡白なナルトダイが結構合いますね。魚介系のこうお出汁もしっかり入っていて味わい深くていいですね。そしてとっておきが目の前で調理してくれる阿波牛のステーキです。はい、ありがとうございます。うわー、見てください、お肉がもう艶やかで。まずはちょっとこちらの阿波牛の鉄板焼きいただきます。この阿波牛、お肉自体の美味しさがやっぱり全面に前に出てきてますね。僕はどうしても食べたかったのがこの締めで徳島ラーメンいただけるの嬉しいですね。いただきます。しっかりこの醤油豚骨の濃厚な味がガツンときますね。麺もね、やっぱ自分で茹でて加減できるのもいいですよね。具材も大きくて嬉しいですね。さらにさらにスイーツコーナーはもちろん、キッズが大好きなポテトやハンバーグなどが並ぶコーナーも充実していましたよ。県外の方だったらここに来たら徳島の食材お料理網羅できますよ。眉山海月は眉山山頂にある唯一のホテルで徳島市内を一望していただけます。ビュッフェスタイルの懐石ビュッフェで徳島の旬の食材をたくさんご用意しております。大浴場も露天風呂付きで景色もご覧いただけますので自慢の一つでございます。ぜひお待ちしております。いやー、食べ過ぎた、お腹いっぱい、大満足ですね。さすが徳島を代表するホテルだけあります。しかしこのお部屋からの景色、トワイライトタイムだからこそ見えるこの夜景、ロマンチックな空気に溶けてしまいそうですね。これぞ阿波のジュエリーです。
見つけに行こう。この場所の知らないもの、海と月つながる天空の湯船に身も心も浸して、夢の中に溶けてしまいたい。